座るか。せーの。よっからせー。せーの。よいしょ。じゃあもらうね。はい。じゃあやろうか。やります。できる？できますよ。本当？できるよ全然。あ、ちゃんとできてるね。うまいでしょ。特技にしようかな。せーの。はい、これ先にね。うん。いつも明るい。恐怖体験。何これ、なんか幽霊とかじゃない話で言うと、うん、ちなみにうち犬を飼ってるのね。あ、いいね。犬を飼ってて、うんうんうん、散歩に行くの。散歩。そう、ちゃんと生きてる、あの犬。え、生きてる。ちゃんと犬生きてますよ。本当ちゃんと世話知ってます。してるよ。本当、うん、危ないな。大丈夫大丈夫。それで絶対命強い犬でしょ、あれは。命強い犬、強いんだよ。ですよね。それで、うん、あの散歩に行くの。お散歩に行く。そうだけど、うん、犬はあの他の犬と会うと、うん、ほらちょっとさ元気になる。元気になるんだけど、うん、逆に犬連れてる側としては、うん、ちょっと怖い。他の犬が来ると。何が怖い。だから犬が、他の犬が散歩行く時は、そう、他の犬と会うと他の犬が怖い。そう、ちなみちゃんは犬のこと怖い。そう、そういうこと。そういうこと。ちゃんと説明してよ。ちゃんと説明した。日本人でしょ。日本人。チャンプルトーク。はい。甘い風鈴。甘い風鈴って言ったらあれだよね、ジュンジュン。何？ピンクとか赤の色を使ってる風鈴だとさ、甘い風鈴って言わない？言わないです。甘い、私のイメージはね、うん、本当の風鈴じゃなくて、うん、あのケーキとか作ったの。ん？あの風鈴じゃなくて本当はケーキ。ケーキは風鈴の形になっているの。ケーキ、ケーキが風鈴の形になっている。だからこのケーキ食べれるでしょ、うん、だからこの風鈴食べれるのことです。あ、それが甘い風鈴ってことね。そう、食べてみたい。どこにあるの？自分で作れば。自分で作るんだ。うん。オッケーオッケー。オッケー？オッケー。うん。作ったら私に呼んでね。わかった。うん。はい。作ったじゅんじゅんにね、作ったよって言えばいいよね、はい。うん。絶対言ってくださいね。チャンプルトーク。最後はね、シャッフルして終わろうか。はい。シャッフルして終わろうか。はい。はい。よし。よし、せーの。お、この夏の新曲はアイスクリームこの夏の新曲はね、アイスクリーム。アイスクリーム、ね、合ってるね。夏でアイスクリームでね。この夏の新曲はアイスクリーム、アイスクリームっていう曲なんですけど、ジュンジュンのソロ曲かもしれないですけど、え、ジュンジュンのソロ曲なの？え、予定ではなんかちなみのソロ曲って聞いて。違うよ、間違いじゃない。え、ちなみって聞いたよ。違うよ、私はね、もう本当にはね、スタッフさんでも何回でも確認したの、うん、本当は本当と思ってて、うん、だから、いい、本当はジュンジュンアイスクリーム大好きだから、あのバナナ味のアイスクリームですって言われた。あ、バナナ味のアイスクリームですって。だから、そう、ちなみはなんか、だから絶対私の最初、うん、部屋に呼ばれて、うん、そこなんか今度ソロで曲出すんだけど、その新曲はアイスクリームっていう曲になって。絶対嘘だよ。うん、だからこの曲でアイスクリームという曲で一曲しかないよね。一曲しかないけど、だってあの CD とか聞いた？聞いた。もうレコーディングしたよ。嘘、うん、私も知ったよ。歌ってみ。あれ、え、歌って。だってレコーディングしたでしょ。ちょっと待った、そういうパターンか。だって歌ってよ、アイスクリームだから。今の場合って、じゃあ曲紹介いいですか、しても。うん、いいよ。徳永ちなみ、この夏の初デビューシングルです。徳永ちなみでアイスクリーム。アイスクリームは絶対盛り上がると思う、この曲で。まあ、絶対だよこれ。じゃあ夢の話はここまでにしようか。これ夢じゃないよ。夢だったらこれからのスケジュールパンパンだよ私。ちょ妄想すごい、妄想すごい。帰る。帰ろっか。帰ろっか。待って、明日の新曲嬉しくね。待って、こんなところで宣伝しないで。
皆さん出ないですからね、本当は。よろしくね、明日って発売しますから皆さん出ないですからね。じゃあ帰ろっか。帰ります。帰ろうね。じゃあ私もあさって出す新曲のレコーディングしてきます。そっか。じゃあいってらっしゃい。じゃあね。